今年は海外に行く予定がある方多いんではないでしょうか。というわけで今回は海外に行ったら気をつけなければいけない詐欺やぼったくりなどに関してご紹介していきます。こんにちは、エリです。クルーズ客船にて8年ほど働いておりました。私のチャンネルでは皆さんがクルーズを安全によりスムーズにしていただけるようにクルーズ客船関連の情報を発信しております。そういう情報欲しいよという方はぜひね、チャンネル登録といいねもお願いいたします。では早速一つ目ですね。両替とかするときにやっぱりなるべく、まあ、ドジにないでやって英語では言ったりするんですけれども、ちょっと人通りが少なくて明らかに怪しいなっていう感じるような両替のお店では両替とかしないでください。じゃあエリさんはそれどういうふうに調べるのっていうと、結構私は、まあ、もう Google 普通に使いますね。Google でカレンシーエクスチェンジなんかニアミーの私の近くのとか行って調べて、で星がついてるところ、だから変なことをやってるお店とかはかなり悪いレビューとかがついてたりするので、そういうのでも結構軽減できます。これレビューかなんかで読んだんですけれども、メキシコかなんかで棚でその棚のものを取るとうわーんって全部壊れて落ちていって、でそのものを請求されるっていう詐欺があったそうです。実際にでその方はもう走ってクルーズ客船まで戻ってなんとか逃げたらしいんですけれども、そういう詐欺って実際にあるんですって。だからその、まあ、お土産店で何かを触ったりするときも気をつけた方がいいですね。私も一回マグネットを、それはね本当に私が悪いんですけれども、落として割っちゃったことがあったんですよ。マグネットは触らなくても分かるんだから持たなくていいよってお店の人に言われて、その通りと思って、でも私は重さとかも見たかったんですけれども、それからねほとんど手には持たないようにしてますね。で値段とか後ろに書いてる時もありますけど、お店の人に聞けばいいしねということで、そういうところもね皆さんね気をつけてください。でね、結構海外旅行の保険とかってそういう店のものを壊した時にも損害保証出るものもあるので、まあ、そういうのもちゃんと見ておくといいかなと思います。お次は本当にあるあるで、もうこれはねどんなに旅をしている人でも頭を悩ませることだと思うんですけれども、タクシーでございます。でね、空港とかに行くと、まあ、タクシーとかそういうね場所にもよりますけど、結構みんなタクシーのカードとか持って客寄せとかする人いるんですけれども、その中にはもう確実にタクシードライバーでない人も含まれています。でそういう車に乗ってしまうと、まあ、法外な金額取られる場合もあるし、まあ、単に危険ですよね。違法ですしね、タクシードライバーじゃないのにタクシーって言って乗せるっていうのは、だからまずそういうところを一つ気をつけるときと、であとはちゃんとねインフラが整ってないようなところとかはタクシーメーターがないような、まあ、一応運転手さんなんですけれどもタクシーメーターが機能してないというところも多いです。そういう時には、まあ、まずメーターがあるかどうかを確認で、メーターがあれば安心なんですけれども、稀にメーターが結構ポンポン上がるようになってるっていう詐欺もあるらしいんですけども、そこまで行っちゃったらちょっとね対処が難しいんですけれども、でメーターでなかった場合はいくらかっていうのをしっかりと確認、だから20とか言ってもなんか20、それがルピーなのかペソなのかドルなのか何なのかっていうのもちゃんと最後までつけて確認をするっていうことが重要になります。でそれに似たやつで Uber っていうプラカード持ってる人とかもいて、 Uber ってさアプリで呼ぶやつだからプラカードいらないかなって思うんですけれども、まあ、どうにかしてお客さんを乗せたいっていうことなんでしょうね。まあ、いろんな人がいますので、ぜひね正規のタクシーを使うか Uber とかアプリを使うと安心だと思います。あとは ATM のスキミングですね。これっていうのはどうしてもね、まあ、私 ATM はほとんど 100% 使わないようにしてるので使わないんですけど、まあ、例えばデパートのところにある ATM とか、なるべくその変なエリアにありそうな監視カメラがちゃんとありそうな ATM 近くの ATM とかを選ばれるといいかなと思います。難しいですけどね。あとはミュージアムチケット詐欺、例えばそういう博物館とかそういうエリアで、あこのチケットを使わなかったからよかったら半額で譲るよとか、そういうやつですね。それはなんかデータの場合もあるし紙の場合もあるのかもしれないですけれども、だいたい期限切れとか使えなかったりするので、もう必ずチケットはもう正規のところで取るようにしましょう。
あとは謎のドネーション活動をしている人へのドネーションですね。ドネーションやってますって言ってきたりするんですよ。私も会ったことあります。でそれが詐欺だったかは分かりませんよ、分かりませんけど、私はあげませんでした。そこに住所とか書いてお金をね、あげるんですけれども、大体本当にそこに行くのか分かんないし、その人が本当にそのちゃんとした人かも分からないし、ドネーションするんだったら、まあ、自分で決めるわみたいな、だったらもうセブンのコンビニのあそこにね、お釣り入れるだけでいいので、なんかわざわざそういう観光地に行ってわざわざ来た人にあげるんだったらやらない方がいいと思います。それになんか心を痛めたりする必要もないと思います。でお次は私も似たようなのを見たことがあったんですけれども、まあ、レストランでオープンテラス席ですね、特にもう路上に出てる感じのオープンテラスの時に、カバンとかもそうですし、あとはスマホ、写真とかすぐ撮ったりすぐ使うからパッてねテーブルの上に置きがちなんですけれども、絶対やめてください。本当にちょっとしたまあ、グループで来る時もあるし、誰かが気をそらせて気がこうそらせられてる間にパッてなくなっちゃうっていうことがあります。であとは私がバルセロナのレストランに入ってた時に中だったんですけれども、家族がいて、その家族もレストランの中だったんですけれども、ドアの近くだったんですね。そしたら急に男の人がバッて入ってきて、そこにあったカバンを取ってブワッて逃げちゃったんですよ。だからそういうカバンとかスマホとかすぐ取られるような位置には、特にレストランの屋外の場合ね、そういう時は気をつけてください。お次はですね、これは本当にもう全世界で見たことが、それは言い過ぎですけど、本当にいろんなエリアで見たことがあるんですけれども、ブレスレット詐欺でございます。まあミサンガみたいなやつをバーって持ってね、でこれフリーギフトだからって、無料のギフトだよって言って勝手に腕につけてくるんですよ。で勝手に腕につけて、しかもなんか取れない感じのやつにして、でこれを本当に無料って言ってやった後にドネーションを要求してくるってね。で大体の場合、自分には小さい息子がいるんだ、小さい娘がいるんだとか言って、人によってはそういう写真とかも見せてきたりしてね、そういうので要求してくるんですよ。本当に立ち悪い、本当に自分の息子かって感じなんですけれども、でつけちゃうともうノーって言いづらい、もうそれはね言いづらいです、言えますけどね。でもそういうんだったらもう最初からノノノノノって言ってもう逃げちゃった方が早いので、そういう近づいてくる人もなんか無料なわけないんですから、しかも無料だったとしてもいらないしね、そんなやつ、ミサンガみたいなやつだから本当にそれは無視してください。あとはお財布の持ち方とか身なりですね、そこの部分なんですけれども、やはりそういったところでは、まあ、別に、まあ、イタリアとかパリとかそういうところに行って、まあ、ジュエリーをもつけてでも大丈夫だと思います。ただそういうのをつけてちょっと人が歩かないようなエリアに行ったりとか、夜遅くに歩くんだったらそういうのは絶対つけちゃダメですね。昼間とかはいいと思うんですよ。ただアグレッシブな人たちっていうのも稀にいますんで、まあ、できればそういうぼったくりとか詐欺の対象になっちゃうかもしれないんでね、あの人お金持ってそうって思われてロックオンされちゃう可能性もあるので、そういうのがちょっと嫌だなっていう方は外しておいた方がいいですし、ちょっとクルーズ客船の話になりますけれども、クルーズ客船もフォーマルナイトとかありますよね。ドレスアップしたいって思うかもしれないですけれども、やっぱりなくしたら嫌な、誰かからもらった形見の指輪とかダイヤモンドとか、そういう本当に本当に高級なものはクルーズ客船には持ってこない方がいいです。なくすタイミングっていうのは、まあ、いくらでもあると思いますし、実際にゲストでなくされた方いらっしゃいますから、そういうリスクがあるってことを重々承知の上でなくしても、いいかなっていうものを持ってきてください。まあ、そんなね高価なものでなくしていいものはないと思うので、まあ、持っていかない方が無難ですね。あとね、お財布とかの持ち方なんですけれども、よくこう首から下げてここにパスポートとかしまえるようになってるやつあるじゃないですか。あれはあれでいいんですけれども、あそこからお金取り出しちゃったら意味ないんですよ。人前でね、だから人前では出さない。だからあれっていうのは結局移動の時に使うものかなと思っていて、まあもしかしたら免税で使いたいとかで持ち歩く方いらっしゃるかもしれないですけれども、そういう明確な理由がない限りは必ず船とかホテルに置いておく。まあ移動日とかは絶対全部の持ち物を持ち歩かなきゃいけないですから、そういう時に限ってはそこに本当に使わないお金
を入れて、まあ、隠しておくっていうものですからね、あれは。あと腰に巻くタイプとかもありますね。だからそういうタイプのものはつけてもいいんですけれども、あれは隠しアイテムなので人前では絶対に出さないようにしましょう。で、まあ、人前で出すアイテムどうしたらいいかっていうと、まずバックポケットとかに入れないのは当たり前ですよね。あとは本当にアグレッシブな人とかだったらバーってひったくりみたいに持っていくと思うんですけれども、本当に観光地の人がいる真っ昼間のそういうエリアでそこまでアグレッシブにする人はいないとは言い切らないですけれども、まあ、可能性としては低いので、まあ、夜中とかで歩かなければね。なのでこういうカバン、胸にパッてつけられるようなカバンとかだと、まあ、安心だと思います。まあ、こういうカバンじゃなくても普通のカバンであっても、まあ、持ち歩くとき結構腕でこう後ろにしがちじゃないですか、カバンって。歩くときとか楽だからね。でも海外では絶対やっちゃいけなくて、でカバンとかも絶対に斜め掛けだから、こっち側に片側だけにかけてちょっとおしゃれにしておくみたいな感じは海外ではしない方がいいんですね。まあ、それも海外ってもういろいろあるから、その大都市のミラノとかそういうところなのか、まあ、メキシコとかフィリピンとかそういうところなのか、まあ、全然違いますけれども、まあ、それをご自身で考えていただくとして、まあ、できるだけ斜め掛けにして、でそのカバン自体は自分の前に持ってきておくっていうことを、あと頭の中にね置いておいてください。前ねフィリピンでカバンをね、横にかけてたのか、なんかちょっと後ろにしてたんですよね。あ、片側にかけてたんだ、こういうふうに。そしたらフィリピンでは絶対に斜め掛けしてねって言われて、フィリピン人に、あ、オッケーって言って。だからそういうことってやっぱ日本人だとそういうイメージがないじゃないですか、危険だなっていうこととか。だから結構本当に平和ボケしてるなっていうところがあるので、本当に本当に気をつけてください。あとちなみにこの間コメントでくださった方がいて、それがね、バスでスリにあったんだけれども、自分が持ってた財布が長財布の結構分厚いやつだったからスリが落として、でそれで気づいて大丈夫だったっていうことがあったんですね。だから大きい財布ね、どうなんだろう、個人的に好きじゃないけど、そういうこともあるのかと思ってね、面白いなと思いました。まあ、私はこういうちっちゃい財布を使って、もうここにさって入れて、一番内側のポケットに入れて、もう必ず前にしてますね。だからひったくられない限りは大丈夫みたいな、ひったくられたらおしまいですけどね、もうそういうところには行かないので、かなり警戒して歩くので、私はまあこんな感じに私はしています。あと聞くのはマップ詐欺とかも聞いたことある方多いんじゃないでしょうか。マップを広げて、これどこですかって一人が聞いて、気をそらせてる間にもう一人、だから同じグループの人が全然違う方向から来て、パッてぶつかってきたりして詐欺をするみたいなね、そういうこともあります。なので、気がそれるようなことが起こったら誰かに話しかけられるでもいいし、起こったら、ちょっと警戒のアンテナをピッて上げるみたいな、そういうところが必要かな。これ私ね、気をつけてくださいってもう何度も言ってるんですけれども、なんでかっていうと、クルーズ客船で働いてた時に日本人のグループのお客様乗船されますよね。そうすると冗談じゃなくて嘘じゃなくて、本当にバルセロナ行ったら 100% 一人絶対にすられてくるんですよ。もしくは2人、もう本当にいるんですね。で、日本人のお客様はなんか残念ながら 100% な感じなんですけれども、外国人のお客様でもすられて帰ってきます。皆さんはスリ、ひったくり、ぼったくりあったことはありますでしょうか。ぜひね、コメント欄に皆さんが聞いたこんな話があったよっていうね、お話をシェアしていただければ、他の方も、あ、気をつけなきゃいけないな、こういうケースもあるのかって勉強になると思いますので、ぜひぜひシェアしていただけると嬉しいです。この動画が何らかね、役に立ったな、良かったなと思ったらね、ぜひチャンネル登録やいいねもお忘れなく。というわけで、今回も最後まで見てくださってありがとうございます。ではまた次回。